下のパノプテコンのため、パノプテコンのため貢献に勤しみましょう。なんとか間に合ったみたいだね。この人が僕の上司のジーン・スミスさんだよ。ほら、ベアトリーチェをトガビト登録するときに手伝ってもらった。ジーンだ。君たちの話はユリアンからいつも聞いてるよ。私の件でご迷惑をおかけしたみたいで本当にありがとうございます。迷惑だなんてとんでもない。あれくらい大したことないよ。ジーンさんは君たちが見慣れない女性と歩いていくのを見ていたんだ。美女の噂は私も聞いていてね。もしやと思って後をつけさせてもらった。そうしたら突然天国のアブダクターが飛んできたじゃないか。もしベアトリーチェが天兵だと気づかれてもしたら大変だ。で、ちょっとジーンさんに細工をしてもらってナタリアを帰らせたわけ。僕たちにできるのはここまで。残りの後始末は君たちに任せたからね。俺？別にそんなのいらないよ。でもそれでは君たちの気が済まないっていうなら、そうだな、第4階層のセルガーデンに取ってきてほしい資源があるんだ。早く高度を上げて資源を取ってきてくれると嬉しいかな。援護する。守ってやるよ。敵対勢力の反応を感知しました。アブダクターの反応を感知しました。アブダクターからシュリアンの反応を感知しました。シュリアンを奪還してください。護送機まで搬送してください。帰ってきた。そこ当たって提案します。
を提案します。蘇生しました。ボランティアに復帰してください。抜け破られた一撃的に動くか全撃を提案します。ボランティアに復帰してください。あんがたよ。所持弾数残りわずかです。周囲のアームボックスからの補給を提案します。狙われてる。注意してください。損壊率規定値を突破。一時的に機能を停止します。現在ダメージにより機能停止中。回復を要請します。損壊しなさい。現在ダメージにより機能停止中。回復を要請します。心配しちゃう。しっかりしなさい。救出を要請します。現在ダメージによる機能停止中。回復を要請します。そんなこんなもんか。
一時的に機能を停止します。狙われてる。現在ダメージによる機能停止中。回避使用時完了しました。ボランティアに戻します。機能を停止します。現在ダメージによる機能停止中。回復を要請します。現在ダメージによる機能停止中。回復を要請します。しました。ボランティアに復帰してください。他の敵やブラッカーも排除してください。損壊率規定値を突破。一時的に機能を停止します。現在ダメージによる機能停止中。回復を要請します。現在ダメージによる機能停止中。回復を要請します。ドッグオン！
リディングに機能停止中、回復を要請します。もっと心配したい。修復完了しました。今のうちにボランティアに復帰します。自分案を確保しました。ご装備まで発見してください。敵やブダクター、一時的に無力化、追撃を提案します。敵やブダクター、追跡行動を開始しました。注意してください。護送機が設置されました。敵やブダクター、護送機に支援案を搬送してください。護送機にシベリアンを搬送してください。奪還すべきシベリアンがまだ残っています。奪還すべきシベリアンはあと2人です。新たなシベリアンを確認、救出し護送機に搬送してください。してください。シベリアンがまだ残っています。奪還すべきシベリアンはあと1人です。新たなシベリアンを確認、救出し護送機に搬送してください。敵増え接近中、間もなく退敵します。敵やブラッター、一
敵の部分か追撃を提案します。友軍が守備団を搬送しています。行くわよ、行くわよ。ブランティアは成功しました。補正拠点リブで報告します。資源や戦闘用アイテムを生産拠点で補給することでより多く御社が受けられます。ございます。生産計画局選定員より通達です。トラビトさん、こんにちは。今回のあなたの第4コード取得講師の結果は合格です。おめでとうございます。これでまたいっぱい貢献できますね。我がパノプティコンはあなたに第4コードを与えます。最近のあなたの貢献には目を見張るものがありますね。見事な努力と献身です。トラビトさん、あなたは素晴らしい素晴らしい社会不適合者です。それでは我がパノプティコンの進歩のために今日もボランティアに勤しみましょう。レッツ貢献。おめでとうございます。ここが第4階層の独房です。第4コード取得により新たに解放可能な権利が追加されました。続いて第5コード取得のための第5コード取得講師参加条件を説明します。参加条件はアクセサリーサービス内講師参加条件確認からも確認可能です。引き続き本パノプティコンの幸福増大のため貢献活動に邁進してください。第4コードからアクセサリーの衣装変更申請、アクセサリーの身体形成申請の利用が可能になります。またブースター整備、戦時背景楽曲変更の利用も可能になりました。アクセサリーの衣装変更申請とアクセサリーの身体形成申請は後継な担い申請から利用できます。ブースター整備、戦時背景楽曲変更はトナビト管理メニューからご利用ください。先ほど安全保障局員ナタリア9より連絡がありました。至急ローストリートに出頭せよとのことです。外出する場合は外出許可申請を提出してください。